よし、どうも、世界史のわからないことシリーズということで、世界史やってるとさ、記号が出てくるじゃないですか。ダブルダッシュ、なんかイコールみたいなやつ。と、黒ポチ。この使い分けって何なんですかって話。ダブルダッシュってのはこれだな。これ、はい、これ、ジョンジョン。で、そして、黒ポチです。こっちは、一つのものを二つに分けるときに使う記号です。人名とかでさ、ヨーロッパのアルファベットだとさ、こう人名と人名の間にスペース入れるでしょ。カール、マルテルの間にスペースを入れるじゃないですか。で、そのスペースを結ぶ。一人の人なんだけど、スペースがある。一つの単語を途中で区切るときに使うのがこれなんだよね。つまり人名とかね、カール、マルテルっていう風にするんだよね。で、それに対してこっちは何かっていうと、これアンドなんだよね。これアンド。で、例えば、どんなときに世界史で使うかっていうと、アルザス・ロレーンってあるじゃん。アルザス・ロレーン。で、あれはアルザス地方とロレーン地方なんでしょ。だから、アルザス・クロポチ・ロレーヌっていう風になるわけ。例えば、トゥール・ポアティーカの戦い。トゥール・クロポチ・ポアティーカの戦いでしょ。あれは何かっていうと、ビトゥイン・トゥール・アンド・ポアティーなんでね。だから、トゥール・ポアティーカでクロポチになるわけ。だから教科書とかよく見てみ、ちゃんとこれ区別ついてるから。面白いのはボスニア・ヘルツェゴビナで、昔ボスニア・ヘルツェゴビナっていうのは、ボスニア州とヘルツェゴビナだったわけ。だからボスニア・クロポチ・ヘルツェゴビナなんですよ。なんだけど、今現在はボスニア・ヘルツェゴビナって一つの国になってるじゃんか。だから、その国、一つの国になった状態から、あそこはボスニア、ダブルダッシュ、ヘルツェゴビナっていう風になってます。はい。ということでですね、一つの言葉なんだけど、間にスペースがあるとき、そのスペースの代わりに入れる文字、それがダブルダッシュ。で、それに対して、アンドを示すものが黒ポチっていう違いなんだよね。はい。っていうことです。で、ここからが問題なんだけど、入試本番で困ったとき、どっちを書けばいいのか、って迷ったときはどうすればいいかって話なんだけど、ダブルダッシュってさ、基本的に高校の世界史でしか使わないんだよね。一般書とかで書いてないんですよ。一般書とかって全部黒ポチなんだ。ってことは、ね、私は、高校の世界史にとらわれませんよ。学校の授業にとらわれませんよ。これからは歴史を勉強していくんですよ。だからそんな学校のルールみたいな独自のルールは使いませんっていうアピールで、全部黒星で書くとバスにならない可能性は高い。あとはね、模試とかだとあんまり気にしてなかったりするかもしれない。なんかスペースが空いてりゃいいやとか、区切れてなくても、カールマルテルがそのままカールマルテル書いても丸にしちゃうこともあったりします。はい。ということで、まあ、わからなかったら黒星で書く。あるいは、最悪、詰めて書いちゃう。っていうことをすると、丸になる可能性が高いということです。まあ、入試本番のね、採点基準って明らかになってないんで、何度も言えないところがあるんですが、迷ったら、そんな風にしてみるといいと思います。はい。ということで、以上、終わり。バイバイ。この動画がいいなと思ったら、ぜひ、グッドボタンと、それから、コメント。で、さらにはチャンネル登録お願いします。リンクにも貼ってあるんだけど、 Twitter とインスタ、特にインスタは今1日1枚世界史的な写真を更新中。ぜひこっちの方もフォローしてもらえるといいかなと思います。以上、終わり。バイバイ。